エキスポ2020 in 大阪西広浜にお越しいただきまして誠にありがとうございます。 MC を担当いたします吉本興業清本です。同じく MC を担当させていただきます福本愛菜です。よろしくお願いいたします。さあ皆さん改めましてようこそ錦の浜へ。今夜はですねこの海と夜空を舞台におよそ1時間の特別な花火ショーをお届けいたします。はい、まずオープニングいかがだったでしょうか。南春夫さんの世界の国からこんにちはからコンクロこの地球の続きをまでまさに万博の空気をここでやるぞというスタートでございました。そうですよね。大阪・関西万博の夜空を思い出したっていう方もたくさんいらっしゃるんじゃないでしょうか。万博ロスになられてるね皆さん、今夜はぜひその気持ちごと楽しんでいただけたら嬉しいです。さあ、このジャパンファイヤーワークスエキスポは大阪・関西万博のレガシーとして呼ばれたプロジェクトです。万博の記録、日本の花火の美しさ、そして大阪・関西、西広浜、大塚、泉州の魅力までぎゅっと詰め込んでお届けしていきます。さあ、この後も学びの時間の解説花火、映画や音楽とシンクロする花火、静かな海の時間、そして西山の花火まで盛りだくさんでお届けいたします。万博の花火がきっかけで花火そのものに花火興味を持つようになった人も多いと思います。そこで最初は花火をもっとすいません、カメラマンの後ろ座れないんですよ。ごめんなさいね。はい、そうですね。カメラマンの後ろはやっぱり後ろ、前。この方です。笑い飯の哲夫さん。大きな拍手でお迎えください。こんばんは、笑い飯の哲夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いしよろしくお願いします。ます。もうすぐ終わりますんでね、お付き合いください。もういやいやしまいませんので、ちゃんとした花火もうすぐに見ていただきますんで、ちょっとだけ解説をさせてください。お願いします。はい、綺麗でしたね。海からも一気に盛り上がってましたね。いや大きなね、15玉、一色玉もね、もう中央にポーンとこう上がってましたし、やっぱり雨の日のね、花火って、先ほども言ってたんですけど、やっぱり鮮明に見えて、すごく綺麗です。で、花火が始まってから皆さんのね、日頃の行いの成果ということでね、雨がね、かなり本降りになってきましたので、頑張りましたね。はい、本当に良かったと思います。でもちょっとだけ終わりますんで、もうすみません、解説させてもらいます。教えてくださいよ。ほんまに嫌で飛んでくる人がいて。皆さん、今からやりますよ。すみません、じゃあお願いいたします。まずはね、花火の趣旨から見ていただきたいと思います。まずはキックというね、花火を見ていただきたいです。花火は代表的な花火、割り物花火というのがありまして、大きく9面広がる花火が割り物花火でございます。で、その中でも、ちょっとした種類の違いで名前が決まってたりします。例えばキックというのはですね、真ん中から9面にボーッと大きく広がるときにですね、光ってる部分を星っていうんですけれども、その星というのが大引きながら四方八方に、広がっていくという花火がキクでございます。キクというのは細長い花火の一つので、大きいことによってキクの花びらのように見えるということでございます。ではご覧いただきたいと思います。お願いします。はい、これで4号玉というね、サイズの花火でございます。ほんまに好きでしたね。ね、ぜひくれます。見えましたね。はい、ございます。続きましてはですね、皆さんね、大好き花火だと思います。キックの中でもですね、大引くのが地上すれすれまで下の方までこう大きいで、冠のように垂れてくる花火でございます。こういう花火をカムロギク、冠にキクとかカムロギクというのですが、それには種類がありまして、金色のカムロギクというのがあって、金色というのは錦という、錦カムロという名前がついてあります。いいですか、本当に。どうぞ。その代わり、下に沈んで、下に。フィナーレとかにね、よく使われる、垂れてくるね、冠状に広がるということでございます。柳やなっていうふうに言いますけれどもね、はい、これらは、錦カムロと言います。で、続いてはですね、先ほどキクを見ていただきま
ましたが、星がですね、広がるときに大光かずに、ピクは大火に広がるんですが、続いては大光かずに広がる、花火を見ていただきます。これはボタンと言います。ボタンという花は丸い花びらをしてますので、大きかないことによって、その花火がボタンに見えるので、そういう名前がついています。それではお願いします。はい、大光に赤い色で、広がりました。こういう大光に広がる花火でしたら、スターマインと言いまして、連発する花火の時によく使われます。というのも、大きくないことによって、重なった時の奥の花火もよくきれいに見えられるということで、スターマインではよくボタンが使われます。そのボタンではやはり色とりどりなバリエーションがありまして、それらも見ていただきたいなと思います。すみません、あともう一度だけお付き合いください。もう終わりますんで。すみません。花火の知識が深めていただいているそうです。はラグビーもそうですけど、ラグビーもね、ルールをしてから見た方が面白いかな。続いてボタン、もう一度ボタン見ていただきたいんですが、続いては青色のボタンを見ていただきたいと思います。それではお願いします。綺麗ですね。そうです。はい。続いてはボタンの緑色をご覧いただきたいと思います。お願いします。綺麗ですね。はい。これが、割り物花火と言いまして、代表的な花火ですけれども、続きましては片物花火と言いまして、片物というのはですね、人の顔になっていたりとか、何か記号マークになったりとか、形をしてるなという花火でございます。まずはスマイルを見ていただきたいと思います。それではお願いします。はい、スマイルは3発上げていただきました。というのも、花火玉というのは、筒から出るときに回転しながら上空に上がっていきますので、もうどの方角に開くかっていうのが、運次第のようなところがあるんですね。で、こちらにきっちりとスマイルに見えなかった、残念だなと思わずにですね、こちらからはきっちりスマイルに見えなかったけれども、右の方角、左の方角、ちょっとずれたところから見てらっしゃる方は、今、きれいにスマイルに見えたんじゃないかと想像することによって、その花火もきれいになるということでございます。一番最初に花火でしたら、ちょっと横に向いてましたね。横に向いてたということは、一番上、上空から見てらっしゃる方は、きれいにスマイルに見えたんじゃないでしょうか。はい、そういう時は、ご先祖様がきれいに見てらっしゃると。それぞれ花物ということで、花火はそうです。そういう意味でね、いい水見てるんだ。はい、女の子もきれいに見られてるんだということですね。それによって、生徒の花火がきれいになるという。はい。続きまして若者、ハートをご覧いただきたいと思います。それではお願いします。はい、あちらの方から見ている方は今きれいに見えたんじゃないかなということを想像することによって全てきれいに見えたんだなというふうに思います。はい、続きましては、最新の花火でございます。時差式と申しまして、ちょっと前のパチンコ屋のネオンかのようなないしはちょっと前のパチンコ屋にキラキラキラという光がずらーっと流れていくようなずらーっという来たら思い出すかもしれない。逆にそっちは後で、最近の情報に言いましたら、お金を入れてない時の自動販売機の押すボタンがあると、ガラッと光が流れているというので、これは最新の花火、時差式でございます。はい、それではお願いします。
ずらしていって、でそれを玉に詰め込む、その時間、入った時間が違うというその配列を手作業で細かく計算して並べることによって、デジタルかのような形の花火が演出されているということでございます。職人技ですね。とんでもない職人技でございます。はい。さあ、続きましてはですね、大きさの違い、号数の違いでございたいと思います。まずは小さい花火から、赤のボタンです。2.5 号というサイズでございます。1号が3センチになります。2.5 号、2.5寸になります。直径、花火の上がる筒の直径で言ったら 7.5 センチぐらいのサイズの花火が上がってください。ではお願いします。こちら2.5 号。これでも、はい、そうです。50メートル近くの直径が広がるということでございます。さあ、続きまして、新入りの花火をご覧いただきたいと思います。新入りというのはですね、花火の壁のようなものが入っているというふうに思ってください。内側の丸と外側の丸に分かれて2色になっているような花火でございます。花火のカプカという花火でございます。こちら、4号の赤のボタンです。お願いします。はい、中のところにキラキラとする黄色の花火が入っております。ここが、花火の玉のところに花火の壁のようなものがあるということで、これもかなり高度な技術を要するということでございます。そうですね。中の方の、キラキラがちょっと夜に残っているというような、そういう現象時間も微妙に変えてという俳優さんの技術が研修されております。さあ、続きましては、その壁というのは二重になった。要は3色になる花火でございます。こちら八重芯と申します。八重という壁が20ということでございます。こちら15玉、一尺玉の花火で八重芯をしていただきたいと思います。それではお願いします。綺麗ですね。大迫力ですね。はい。そうですね。音もやっぱりこう結構重みのある音がね、またいいですよね、響いて。そうですね。発射台から出る時の発射音で聞いただけでも重低音でボンという音がはい、大きな花火でございます。こちらは直径300メートルほどに今開いているということでございます。上空300メートルほどに上がって300メートルに開くという。アベノハルカスぐらいに登ってアベノハルカスぐらいに開くという花火でございます。それでは、この15玉大きな花火でございますね。こちらの特選花火というのをご覧いただきたいと思います。千輪という花火でございます。こちらもね、皆さんの好きな花火じゃないでしょうか。一瞬バーンと音が鳴って開くんですけれども、しばらく何も見えないと思いきや、チラチラチラというふうに小花が咲くような花火でございます。こちらは大きな玉の中に小さい玉が散りばめられていて、それぞれ技術で演出されているという花火でございます。それでは千輪です。お願いします。沖縄の方でこれやった時は、おい、喋ってんの花火見させねえって言って、めっちゃ怒られたんですけど、よかった、大阪の皆さん、ありがとうございます。さあ、それでね、もう花火、終了をね、見ていただいて、見応えがあったと思いますけれども、やはりね、スターマインという連発花火というのはね、花火の醍醐味ではないでしょうか。そういうのをスターマインと申しますけれども、このスターマイン。
3号玉から10号玉が散りばめられております。打ち上げタイムがですね、1分30秒ほどずっと連続して続きます。それではスターマンご覧ください。お願いします。綺麗ですね。音も楽しいっていうのがありますね。そうですね。笛の花火がね入っておりました。花火ってね結構上がってる時に結構キューって言ってるのかなと思いきや、普通のちっちゃな花火が言わないですよね。で、笛付きという花火がありまして、ヒューヒューってなりましたね。階段があるとこう上がってる時にね、音をつけながら上がっていくので風情が感じられると。もともとこう上がっていく時の門っていうのはすごい寂しいというところから風船の花火っていうのが開発されたそうです。最後にね、ちょうど上がりましたけれども、万華鏡と言いましてね、これもね、この空中ではね、すごく定番の綺麗だと言われている花でございます。はい、その前にご覧いただきました。もうこれで、僕の解説が終わりますので、皆さんこれからは、全然に花火を楽しんでいただきたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。これはね、お話を聞いた上で、花火の見え方とかも変わったと思いますので、その上で皆様にはぜひお楽しみいただきたいなと思います。終始ずっと訂正で、本当にすいませんでした。でもすごいわかりやすかったですし、この後の花火はこれ何号玉かなとか、この種類やって言いながら、こう喋りながら、多分喋りながらとか、そういう楽しみ方もできると思います。あ、そうなんですね。そう。ちょっと空っぽいね。お楽しみいただけるんじゃないかと。ありがとうございます。さあ、ということで、ここからはですね、今教わったポイントを思い出しながら改めて日本の花火の良さを感じてもらうお時間でございます。さあ、そしてここで一つ皆様にお知らせございます。スマホで花火をご覧になっている皆様、傘を閉じてご覧いただくようにご協力よろしくお願いいたします。後ろの方もちょっと見えなくなってしまいますので、傘の方だけ閉じてご覧いただくようにお願いいたします。さあ、まずはですね、大阪と京都を舞台にした映画、国宝の世界からお届けいたします。ということで、いよいよじゃあ、瀬戸さんがいろいろ教えていただいた知識を踏まえた上でお楽しみいただきたいなと。そうですか。ございます。またしゃべしますが。先ほど全体で瀬戸さんお話しされた中で、ぜひとも写真を撮る方も多い中、心のシャッター見てほしいというお話もありましたね。そうですね。ぜひね、この両国のキャンパスも整いましたし、ぜひリーグの楽しみ方というのをね、していただいて、心のシャッターを押していただければと思います。名言ですね。そうなんです。心のシャッターを。普段ご一緒する瀬戸さんとちょっと変わった感じ。そうですね。今日朝から国宝あれで出てきました。国宝映画を見てからフライデーで出てきました。それを踏みしめながらご覧いただきたいと思いますが、世界中で話題になっている映画国宝、舞台が大阪と京都です。
日本の伝統や芸術を強く感じる作品となっております。先ほどの解説で少し詳しくなった花火の上で映画の世界と日本の花火の美しさを味わってください。ルミナスです。
ダンスをお楽しみいただきました。さあそれでは水戸さんはここまでとなります。ありがとうございました。どうもありがとうございました。八重心の1個上のね、壁が30になってる二重心というのが上がりました。はい、4色になってるね、すごい綺麗な花火、もうこれからももっと綺麗な花火になると思います。いや、今日はお付き合いいただいてどうもありがとうございました。さあ続いては大阪丸のバイオリニスト博士太郎さんの楽曲「万山歌に乗せた花火の世界」お楽しみください。
各プロさん何分かにの花火をお楽しみいただきました。
の西広川のことを一番よく知っている地元の方にも来ていただいております。ご紹介いたしましょう。園長さんです。よろしくお願いします。園長さんは海外で子供の頃から西園までよくね。以上さんにとってこの西広川ってどんな場所になりますか？四季折々の姿があるなと思います。最近は西広川をきれいに保つ活動なんかをされていると伺いますけれども。さあ、それでは岸加工品製造所の皆さんによります徳島西阿波花火特別ゲスト打ち上げです。
それではご了承ですが、いよいよグランドフィナーレです。
内の曲、日本の音色、そして花火、万博の続きから、ここから先の未来まで、少しでも感じていただけたら嬉しいです。本日のメインプログラムはここまでとなりますが、皆さん、お帰りになるのはちょっと早いかもしれません。せっかくですので、最後にもう一つだけ皆さんにありがとうの気持ちを込めた花火をお届けしてもよろしいでしょうか。ぜひとも皆さん、拍手でお答えください。よろしいでしょうか。ありがとうございます。花火に負けない皆さんの拍手を聞かせていただきました。それではラストのラストまでどうぞお付き合いください。改めまして本日はジャパンマイヤーワークユニット2026 in 大阪に本当にありがとうございました。西村海田選手エリアの皆さん、そして西阿波をはじめ全国の花火大会花火師の皆さん、そして今夜ここに集まってくださった